信じられない。中国のカッティングツールはまるで鉄を豆腐のように切る。自動車のドライブシャフトさえ、まるで木材のように削れてしまう。全く力がいらず、加工は非常にスムーズだ。水をかける必要もなく、工具自体が熱くなることもない。焦げたり焼けたりすることもなく、安定して加工が続けられる。特殊な鋼材で作られており、高温でも性能が落ちにくい。赤くなるほどの負荷でも、焼き戻りが起きにくい構造だ。ドライブシャフトの切削でも、冷却水なしで作業が可能。溝加工や穴開けも軽くこなせる。切削、掘削どちらもスムーズで、非常に実用性の高い工具だ。